帰ってきたか。里中のやつ大丈夫かな。昨日はいろいろありすぎたし元気になってりゃいいけど。あ、おはよう。うん。昨日はいろいろありがとう。なんか恥ずかしいっていうかさ、よく考えたら2人には本音とか全部見られちゃったわけだし。気にすんな。確か花村も私みたいになったんだよね。花村の時はどんなだったわけ？なんていうか、そういやお前ん時は何もなかったよな。裏表のないやつだからか。君は何もなかったんだ。けど君って確かに裏表とかない感じする。ちょっと不思議な感じっていうか、天然系の魅力っていうのかな。そういうのあると思うよ。何する気？おい、また捕まるだろとにかくさ、今はユキコを助けるのが一番重要だよね。私もやるから、仲間外れとか絶対なしだよ。う。やっべ、まだトイレ行ってねえよ。ねえ、あのさ、えっとあありがとね、助けてもらって。花村も頼れるんだけどさ、けど君ってやっぱり不思議っていうか、なんか頼れそうな気がするんだよね。あ、そうだね、必要だもんね、これから。雨が降ったらその後霧に注意だったよね。その前に絶対助け出そう。
よ。
よし、集まったな。大丈夫、私たちならできるよ。